かよねって、初めて東京に出てきた時、いろいろとこう驚いたりびっくりとか、驚いた驚いた、どこでもなんか七夕やってんだなお祭りやってなんか人がすごい多いでしょ。ああ多いね。で仙台の七夕ってあるんだけど、すごい人が多いんですよ、それでね、すごい、だから東京来た時に、あとスクランブル交差点がびっくりしました。スクランブル交差点、なんかこう前に進めないでしょ、イライラしない、あれね、そういうの私もあれにはびっくりしたな、ね、あと電車のさ、あの切符買うとこね、ずっとぼこちゃって見ちゃう、ね、どこ出身、千葉です、すみません、あんまり東京出てこなかったもんで、ね、すみません、だって田舎もんで、そんなことない、はい、まあまあかよねもね、まあ、シティギャルっぽく歌ってきたということで、まあ、一応優勝したところで、こんばんは小川のりこです。こんばんは、あなたのかよです。こんばんは、二藤優子です。お茶目な夜だよ、いたずらレモン。はい、今夜はこの曲をプレゼントします。小川のりこ、永遠の歌ためです。しないあなたは今夜もこの辺でハガキの方に行きたいと思います。水曜日は振られてしまった人を3人の天使が優しく慰めてあげる、失恋慰めたい。はい、こういうハガキはね、ゆうこちゃんが得意だと思うんで、ゆうこちゃん、これはですね、埼玉県のペンネーム、これ長いんで皆さんよく聞いてくださいね、はい、失恋、みんな忘れたがるけど私はこの恋だけは絶対に忘れたくないっていう人ですね、はい、はい、私は今年高校1年になりました。普通なら心を弾ましている季節でも、私の心はまだ冬なのです。私は同じクラスのケンちゃんが好きでした。ケンちゃんとは小6から一緒で仲のいい、時には休み時間のたびに私のところに来たり、他の人から見ると恋人のように見えたそうです。そんなケンちゃんから私卒業式の日に帽子をもらって、そして私のことどう思う？という質問をしました。私としてはノーが来るのが分かっていました。私はこのままうやむやでいたくない、だから嫌いなら嫌いとそう言ってとはっきり言いました。そしたらケンちゃんは本当に小さい声で嫌いだよと言いました。私は何より正直に言ってくれたのが嬉しくて、ありがとうと言って別れました。でもその後涙が止まりませんでした。私は多分これからもケンちゃんラブだと思いますってことですけれどもね、結構感動ですね。感動しますね。素晴らしいことですね。でも普通ならさ、失恋しちゃったらさ、そう、嫌いって言われるのが普通だったら怖いじゃない、何でも聞かないでそのまま終わっちゃうっていうの多いけど、すごく勇気あると思わない、この男の子もさ、すごい偉いと思う、なんか、普通だったら聞かれたら、普通だよとかさ、嫌いでも好きでもないとかっていう答えて、いや、そんなことないとかさ、そんな言えなくて黙っちゃうとかさ、だけどちゃんとさ、すごいこの本当に小さい声で嫌いだよっていうのがね、ちゃんと嫌いだよの間、点々点が入ってる、これがいいですね。
なんかいい恋が後でできそうな感じ。本当ね、すごくなんかこれだって卒業したってことはさ、うん、今高校1年だったわけでしょ、うん、そうだね、はい、うん、若いなそれ なのにすごく大人だね。大人だね、うん、まあ、別にこうやって中学の時にさ、うん、こういういい恋するとさ、うん、これからもね、うん、ずっと絶対見つかるよ、まだ全然若いもん、うん、私もこういういい子ならね、うん、2人ともそうだけど、男の子も女の子もこういういい子なら絶対ね、うん、また素敵な、もっともっと素敵なね、うん、はい、一つに勉強になりました。おう、やったじゃん、はい、頑張って二十歳までには4人頑張れよ、はいはい、まあそんなところで、はい、まあ、今日ハガキが読まれた人には、うん、まあ、中身はやっぱり教えてあげないんですけども、あの秘密のいたずらレモンをプレゼントしますんで待っててください。ベイブの、毎週水曜日は失恋慰めたいってことでね、あの失恋してしまった人、させてしまった人、失恋してもめげずに元気な人たちのハガキいっぱい待ってますんで、どんどん送ってください。まあまあ失恋というか慰めるっていうか、私はまだ恋愛の経験もないんで、いろいろとまあ勉強したいと思います。宛先はですね、もう皆さん覚えたでしょうか、言います。郵便番号 100-87日本放送お茶目な夜だよいたずらレモン失恋慰めたいの係までです。郵便番号の 100-87、 これは絶対に忘れないでください。お茶目な夜だよ、明日もあなたにいたずらレモンあげる。